デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson CY26 のケーブルを修理するために、まず必要な工具を用意します。ここでは、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そして清掃用のブラシを使用します。最初のステップは、Dyson CY26 の底部にあるネジを外すことです。プラスドライバーを使って、四隅にあるネジを慎重に取り外します。次に、トルクスドライバーを使用して、内部のカバーを外します。カバーを外すと、内部の構造が見えます。内部の清掃を行う前に、ケーブルの状態を確認します。ケーブルが絡まったり、傷んでいる場合は、修理が必要です。この時点で、義務のない専門診断を受けることも考慮してください。専門家が状態をチェックし、最適な修理方法を提案してくれます。次に、内部の清掃に移ります。清掃用のブラシを使って、ホコリやゴミを取り除きます。これをすることで、機器の性能を向上させることができます。内部が清掃されたら、次にケーブルを取り扱います。ケーブルの接続部分を確認し、問題がなければ、元の位置に戻します。ケーブルがしっかりと固定されているか、再度確認してください。この作業が難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちが自宅に伺い、修理を行いますので、電話不要、移動不要で非常に便利です。すべての部品が元に戻ったら、ネジを再度取り付けます。すべてのネジが正しく閉まっているか確認し、カバーを元に戻します。修理前の見積もり提供も行っておりますので、事前にコストを把握することが可能です。最後に、Dyson CY26 を再度テストして、正常に動作することを確認します。これで、ケーブル修理のプロセスは完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。